合わせてこの盛岡市民の温かい心をぜひ感じていただければと思います。今日一日、皆さんの安全な運行をぜひよろしくお願いして、私の挨拶に変えさせていただきます。今日は、よろしくお願いします。チームの方は受付場所にお集まりください。頑張ってください。はい、みんな左側に行こう。さあ行こう。さあ行こう。仲良く行こうぜ。ナンバーワン。Wall is pretty nice. That's a big drop, man. Woo! Wow! Whoa!